東京都が、結婚に関心のある人同士をマッチングさせるサービスの提供を本格化する。2023年12月から一部の都民などに試験提供していたマッチングサービスを、9月20日から一般に開放。同時に有料化する。東京都が試験提供しているシステムは、価値観を診断するテストなどをもとに、AI で相性の良いユーザー同士をマッチングする仕組み。結婚を希望する18歳以上の独身で、東京都内に在住在勤在学する人が利用でき、利用には独身の証明書や本人確認書類が必須となる。試験提供中は無料だったが、20日以降は1万1000円の登録料を設ける。一度登録すれば、2年間サービスを利用可能。登録料はサービスの運営費に充てるという。SNS では23年12月の試験提供時から完成マッチングアプリとして話題になっていた。マッチングサービスの試験提供と並行して実施していた、婚活イベントやオンラインでの悩み相談サービスなども引き続き提供するという。金取るんか。無料だと業者、詐欺師がはびこって終わるからな。完成マッチングアプリを使ってマイッチングなんつってな。座布団全部募集。山田くんを身に沈めてきなさい。独身証明はマイナカードの読み取りが早いだろう。相変わらずずれてんだよな。結婚したいと思える環境を作れと。男女ともに今流行りの負債にしかならん異性いらんぞ。人生のコスパは重要だからな。東京都なら完成じゃなくて公正じゃね。少子化対策で有料とかやる気ないだろ。トラブったら、身元を抑えられてるから詐欺目的ならやらないだろ。マッチングアプリつっても独身証明書必須だし最初に面談もある。マッチングアプリというより結婚相談所に近い。独身証明書に本人確認もあるから、ちゃんとはしてりかもな。まあ利用したいとは全く思わないが。無料だと貸すしか集まらないし、本気の人が集まって良いのでは。とりあえず結婚すれば出生率が 1.9 まで跳ね上がることが分かってるからな。少子化の問題は同男女を出会わすかにかかってる国や自治体でやるしかないんだ。1万2000円なら芝県買うわ。金かからんし愛嬌あるしたまに拒否るし最高だな。無料とは言わんが高すぎるだろ。有料で草。都庁の職員も使うのかね。登録後に紹介できる方はいませんとかなりそう。そりゃ金を取らないとめちゃくちゃなことするだろ。その気もないのにとりあえずとか増えまくる。もっと高くてもいいと思うぞ。男女比だけは気になる。高いはとも思うが、その程度のハードルは古いとしてちょうどいいか。面白い。行政しか持っていない個人情報を差別化優位性として活かすべき。国が出会い系アプリを作る時代になったか。すごいな。売春目的とか遊びとか高確率で弾ける婚活アプリとしては優秀でしょこれ。窓口で相談できるとかイベント開催とかのバックアップもきちんとしてるし。そらなら有料納得。結婚できる経済力はあるけど理想の人と出会えないから結婚してない人もいるだろう。東京都が運営するなら信頼できる。女も有料なら女が集まらないし。そうなると男も集まらなくてかそるだけのような。国が出会い系アプリをやるとか。世も末だな。婚活にはマッチングアプリが手っ取り早い。条件に合わなければふるいに落とせるからな。2年もマッチングし続ける人なんているの？相手できたらすぐ退会したいんじゃね？月額課金で良いだろ。良い出会いあったとしてもまだ期間あるからとかで保有破談になるケースも出てくるだろうしね。トラブル時は東京都が責任取ってくれんの？そういう人は初めからマッチング段階で弾かれたりしてな。AI さん、仕事しろ。AI 判定で紹介者ゼロになりそうな奴がいそうなスレですね。知り合いが出てきたら、嫌だな。ちょっと高くね？セキュリティとか釣りとか詐欺とかの対応がバッチリとか？高い安いで言えば月額500円未満だから安い。2年で考えると安いのか。年6000とかのプランあってもよかったかと。有料で利用する女性はいるのか？民間は無料多いけど。結婚相談所って位置付けならどっちも有料なんじゃないか？結婚相談所の料金を調べてみると、入会金が10万、月額1万7000とかやな。1万1000円で2年間使えるなら、試しに登録してみる人は多いやろね。問題は本当に結婚させられるノウハウがあるかやな。運営を始めると思いもよらないような問題点が出てきて頓挫するかも。まあ、お手並み拝見というところじゃな。大阪府でもやってほしい。俺はおっさんやけどおばさんと出会いたい。ただしこぎれいな。57歳だけど19歳とマッチングできますか？金があります。乗るしかないこのマッチウェーブに。身分証必須。真剣に出会いたい方用だし、結婚相談所のようなものだから高くはないだろ。マッチングアプリ作ったところで子供欲しくない人だらけだからもう無理と思うわ。東京都は子育て住宅でも作った方が絶対効果ある。2年間で 1.1 万円アマプラより安い。年収足切りがない。既婚者が紛れ込まない。これを両立させるのは民間マッチアプだと難しいんだろうね。少子化対策という意味では子育て支援よりはマシかな。男女で金額差し付けてもマッチアプはどこも男余りなのに。男女同じ金額なら9割くらいが男になるな。独身証明と年収証明が必須なのは良いな。
民間のアプリはいくらでも嘘つけるから。まあ金だけは持ってそうなホスト崩れみたいなやつの狩り場になる。これ東京だけなの？田舎で嫁が欲しいやつと田舎でのんびり暮らしたいやつのマッチングとか一極集中解消に少しは役立ちそうだが、業者に汚染されんようにせんと。合意同意書もワンクリックでできるようにしとけよ。遊べそうな気もしたが独身証明が必要なのか、真面目というかガチなやつだな。そんなの登録を友達に頼めばよいだけじゃん。実際に会うのは誰でもよい。独身者はポン引きし放題よ。友達人生終わるぞ。まあ金取らないと業者がすぐ食い物にしてくるからな。特別限定プラン子供なし、年齢35歳以下女性だけを紹介します。ただし紹介期間は1ヶ月、追加料金1万円をいただきます。こんなんでも払うおじさんいるだろ。なんで男に年齢制限ないんだよ。女からしたら都が運営してるなら安心感あるだろうな。あるわけないでしょうに。イメージはハロワだよ。ゴミしか集まらない気がするわ。俺もそう思う。そもそもこの条件で成婚率が上がるとは思えん。男女とも金あるやつは民間の相談所行くしな。ガチのマッチングアプリとか怖すぎです。なんか楽しそうだな。年寄りは混ぜてもらえないの？東京一極集中で地方が壊滅しないように全国でやってくれ。2年で1万1000円で独身証明や収入証明もきちんとしてあるんだろ。価格も安いし変な業者は排除できるみたいだし、若い人が使いやすくていいと思うが。いきなり結婚相手が欲しいなんて少数派だろうに。普通に数人付き合ったことがあって結婚適齢期にもなればチュートリアルをスキップしたくなる。だが案外これでゴールできるやつが増えるかもわからんし、とが試しにやってみるのは良いだろ。やってみないと何も始まらん。20代の頃に共有したかったわ。東京都の出生率は1未満だけど多少は上向いたりするのかな。シングルマザーが増えるだけだったりしたら笑える。東京に必要なのはマッチングじゃなくて若い世代が貧困しない環境づくりでは。つうかこれ自治体のやってる婚活パーティーとかの延長上だろ。ここで都が成果出せたら他の都道府県もやるだろ。未婚既婚区別なしの完成マチコンの焼き直しだよね。無職でも1万払えば紹介してくれるの？面談通るか知らんが登録できても相手がお断りしてやり取りできないんじゃね。収入証明必須だから所得税もバレる。このアプリを使える人はこのアプリがなくても会えるだろう。これじゃないと会えないっていうアプリじゃないと。マッチングアプリって実際は出会い系アプリになってるって聞いたことあるけど、自治体がやっても同じ状態になるんじゃない？マッチングアプリで会い系だけど、役所がやると必ず斜め上の大問題が起きる法則。ちょっと検討してみようかな。どうしてもペアーズとかでは個人情報が気になったし。いくら少子化に悩んでいるとはいえ、東方ジジイだから世も末のような気もする。2年で1万1000円なら安いとは思うが、それなら月々500円にしろよと。すぐカップル成立したら無駄になるじゃん。単に身元の書類整って入るだけという違いよ。真に受けると大変な目に遭うかもしれん。運が良ければ結婚できるけどさ。詳しくないんだけど、マッチングアプリって登録料取るのが普通なのか？都ができることなんかこれぐらいやで。診断テストとやらをめんどくさくしたら遊び目的とか帰省目的のやつは結構弾けるんじゃないか？地方都市のマッチングアプリと同じになりそう。同じ人ばかり表示される。たまに新規が入ると殺到する。婚活パーティーに行くと見覚えある人が。若者がターゲットじゃなくある程度金持ってるおっさんがターゲットだよ。こういうのは大抵余りだから。公的見合いツールとしてはいいが、こういうのは想定外の悪意あるやつが入ってくるんだよな。どうなるのかな。完成マッチングアプリ最大のメリットは既婚者が入り込めないこと。ぶっちゃけ普通のマッチングアプリは独身証明が必要ないので既婚者の草刈り場になっていた。それと男性が収入を偽れないのも大きなメリット。高いというレス見るけど、経済力を測る金額としてはむしろ低い気がする。これでマッチングしたら何かいいことあるの？結婚まで行ったら都から金もらえるとか、都営住宅にタダで住まわせてもらえるとか、そういうメリット欲しいよな。都からしたら便利かも。登録してる年収が申告額より多いやつとか発見できるし。結婚に至るまでの相性と夫婦円満な生活を送った相性、どこまでの調査に基づいているのか。良心的じゃん。1万1000円出すなら本気度もわかるし。結婚を前提にというのがダメだな。友人探しではあかんのか。財源を若い人の婚活に使うのは素晴らしいと思うわ。もっとやってほしい。マッチングじゃなくて仕事をなんとかして将来を考えられるようにしてやれよ。でもマッチングアプリで出会って結婚したパターン増えてると実感する。お見合い廃れたし合コンもあまり一般的じゃない。このマッチングアプリは結構いい線いってる。条件の受給がマッチしないだけで出会いの場ならそもそもあるだろ。ペアーズ、男なら月3700円だから格安なんじゃないの。民間のマチアプはあまりにも無法地帯だからな。使い勝手はともかく完成のが相性は良さそう。返しとるけど結婚成立したら、お祝い金とかに回すなら行きだと思う。けど、ガメつい東京都だからな。そんなことするとも思えん。身元証明してもストーカーとかトラブルが起こらないわけではない。AI
際に決めてもらうんやぞ。新しくて面白そうだね。2年間で一体何人と会えるんだろう。2年という期間も AI の精度も悪いってことになるのでは。半年あれば3人ぐらい会えるだろうに2年も絶対いらん。都庁の公務員がいっぱい登録してるなら人気出そう。なりふり構わずに子供を残したいとかでもないなら今の時代に婚活してまで結婚するもんでもないわ。35歳以上は男も女も生涯賃金と老後の蓄えを増やすことに専念しろ。その過程で異性でも同性でも気の合う人と出会ったら婚姻なしで同居すればいい。東京の隣県にも開放してくれ。やってみようと思うんだけどハゲててもいいのかな。前髪スカスカなんだが。登録はできるだろうけど、年収がすげえ何千万もあるとかじゃない限り、アプリで写真とスペックだけで選ぶとなると足切りされるんじゃねえの。知らんけど。との紹介だから信じていたのに案件。既婚かどうかとか年収をわかるようにマイナンバーカードと紐付けるんだろ。それを済ましてからにしろよ。金取る方が断然効果的。無料とかカオスになるだけ。お見合いはナコードがいるから大丈夫かもしれんが、これってストーカー化する場合あるよね。情報のアップデートはしてくれるんかね。マッチング相手がある日突然扶養が増えたとか性別が変わったするとアラートが上がってくるみたいな。子供がたくさん欲しい家庭に住居や食費の支援をする方がいいんじゃないの。試行錯誤は大事。しっかりと情報を公開し総括していくことが大切。マッチング成功で結婚まで行ったら都庁前で納車式みたいなことやらされるんですかね。でかい指輪持たされるのか。楽しそう。だけと思ったが2年間で1万なら良心的か。マッチングアプリで結婚するなら妥協は必ず必要と心得よ。買い切りならわかるけど2年のサブスクかよ。2年以上婚活やるつもりかよ。40代のおっさんだけど賞賛ある？もちろん。50代女子へ積極的にアプローチかけよう。あと20年早くこのアプリが世に出ていたら、正直使いたかった。いやいや、既婚者や子育て家庭にしてるばらまきをやめて。金をここに注ぎ込んでせめて30歳以下は全部無料にしろよ。わざわざなぜ悩みや苦しみを得ようとするのか？家中の栗を拾いに行くようなものだ。人間の欲望には底がない。人が誰かと共に暮らせば、必ず不平不満が出て苦しむことになる。とはいえ、人間は家族を作って暮らすようにプログラミングされてる。だから我々は生きてる限り苦悩し続ける。そういう生物なんですよ。何回までチェンジできるんですか？あと使用期間は1年くらいありますか？どうせならじっくり選びたいです。安くていいね。国もこれやるべき。マッチングアプリは神だよ。マッチングアプリないと俺は結婚できなかった。行政がマッチングするって怖くね？AI がどんな相手を出してくるのかは興味ある。AI が人類の後輩相手をマッチングする時代の幕開けだね。終わり。動画のご視聴ありがとうございました。